これとこっちと、で、ここのシール、メンドラの、これは変えた方がいいかなって。そこは多分クラッチを変えてるんですけど、ここの掃除を多分してないんですよね。もう粉だけじゃなくて、ちょっとオイルっ気があるんで。漏れてる？いやいや、漏れてないと思うんですけど、一応ここのシールは変えた方がいいかな。で、ここかエンジン側なんですよ。エンジンのリアシール。ちょっと見ますわ。漏れてるか滲んでるようやったらもう変えます。クライホイール取らなかったらね。そうかそうか。わかりました。現状クラッチもあるから、もうクラッチも取らんでいいかなと思ってますけど。ピース線の付け根がね、引っかかってて、何でここが引っかかってるのかなと思ったら、補強バーついてますよ。これが後ろのローアームなんですけど、こっち右って書いてないけど、右ひん曲がってるんですよ。そしたらあれかな、僕この間なんか石かブロックかなんかでバックで使ってるんやつ。引いた